ーション虹よいしょということで、ついに始まります虹オーディション。はい、はい、そして今回、虹面接に進んでくれたのは8名、はいはい、8名の方を今からね、面接させていただきたいと思います。はい、はいはい、で、今回はですね、もう本当に令和荘担当が中心となってオーディションやってくれてるので、進行ちょっと任せたいと思います。やばい頑張ります。はい、でも本当にね、みんなでもう気になったことバンバン質問したりして、はい、短い時間で1人20分目安なんで、はい、もうね、聞きたいことはもうどんどん聞いて新たな順位を選んでいきましょう。はい、はいはい、ということで、もう始まります。はい、始まりますね。いつも通りの固くならない楽しい雰囲気でできればなと思うんで、はい、はいはいはい、じゃあチンともよろしくお願いします。お願いします。お願いします。まずあの簡単に自己紹介していただいてもよろしいですか。はい、投資先とプレカドを自己紹介しました。自己紹介でよろしくお願いします。すごいな。100万弱返しました。なので今365万ぐらい残ってます。11万。めっちゃおもろいな。YouTube を始めたのはもともと作家になりたかったんですけど、うん、YouTube をやりたいっていう気持ちもあって、うん、でいろんな YouTube を見ているうちに YouTube 作家という仕事があることを知って、うん、でなんなら借金を返す流れで YouTube やったら勉強になったりとか、うん、無駄な時間を過ごさずにいろいろ編集もそうですし、企画もそうですし、そういうのを勉強しながら借金を返していけて、なおかつネタにできるなと思って YouTube やっております。うん、借金を返し終わったら投資をやってる方とか、まあ、同じように借金をしてる方とかマルチをやってる方とかインタビューしたりとかしてお金に関することをバラエティとしてやっていきたいなと思っております。めっちゃ面白いな。なんかそんな感じですか ね。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。なんか動画の右上とかに残りの借金これ聞いていいか分かんないんですけど、何でそんな借金になっちゃったんですか。はい、まず楽天カードがあるんですけど、はい、最初10万なんですけど、はい、いっぱい使っていくうちになんか300万まで使えるようになっちゃって、うん、まあ、それをちょっと使ってるいいものだと思っちゃって使っちゃったのでしかも返せたので、一時期はこのいっぱい使っていっぱい返すをしてたんですよ。うん、いっぱい返すとかその時に払ってたらある人でちょっと働けなくなっちゃって、でもう一つがちょっとあの若い頃特有の簡単にお金儲けできるじゃないかみたいな話にがっつり食いついてしまって、しかもその、ま、投資詐欺する人が銀行紹介するよみたいな、銀行もグルだったみたいな。でも今のところその詐欺師の方からお金はちょっとずつなんか返ってきてます。詐欺師からちょっとずつ返ってきて。今主な収入源は送ってもらったアルバイト的なの1個ですか。コロナの療養施設なんですけど、5類に移行するので、施設が終わっちゃうって感じで、なるほど、で無職になりかけてます。ちょっと心配してるのは、そのアルバイトも終わってしまった後に、まだ YouTube だけだとその食べられないと思うんですよ。だそうした時にこの令和荘の家賃プラス活動も続けていくってなるとなかなか忙しくて YouTube できるかなっていう心配があるんですけど、そこは何か考えてますか。ちょっとさすがに家賃払えないと本当に追い出されちゃうっていうのは分かっているので、うん、そこは労働します。今一人暮らしですか。今はそうですね、一人暮らしなんですけど。10万人目指してストイックにやり続けられるかっていうところは結構知りたいんですけど、 YouTube やるためになんか目標とか、なんかここ私やりたいから10万人目指すっていう、なんかそういう動機ってあったりしますか。作家になることが、まあ、最終的な目標ではあるんですけど、作家になるためには、うん、ある程度自分でどのぐらいできてるかっていうのをアピールするじゃないですか。そのためにはまず10万人で自分でその実績を作りたくて、でなおかつ令和荘のチャンネルの企画もやったら、まあ私の作家としてのこう実力が上がるのかなと思って、それも込みで頑張ろうっていう感じで。なるほど、最終的に応募しております。 YouTube 作家が一番なんですね。そうですね、あのお金がないので自分が出てるんですけど、うん、本当は誰かをこう出して裏方でやるのが夢なんです。あ、そうなんだ。
なんか好きな YouTube 作家さんとかいるんですか？白竹さんが好きです。時を俺たちの知り合いっていうか、まあ、大学お笑い時代の。あ、そうなんですか。そう、今チャンネル見させてもらっててコミュニティに漫画載せてるじゃないですか。あ、載せてますね。え、これって趣味なんですか？ちいかわとチェンソーマンを見てちょっと漫画描いてみようって思って始めました。掛け合わせ、掛け合わないです、その感じは。結構 YouTube って自分のモチベーションで動画上げ続けないと多分10万人無理だと思ってて、僕的には、はい、自分のチャンネル10万人育てるまで息切れしないかなっていうのはちょっと心配なんですけど、どうですかね？あ、正直動画は大丈夫だと思います。最近漫画はもう本編入る前に終わりそうだねとは言われてて動画はやっぱ改めて動画好きだなと思いながら作ってます。昨日もさっきまで編集してました。あ、本当ですか。そう、やっぱ動画作るの好きっていうのがベースにないと、やっぱりその知名度のためだけとかお金のためだけだったら多分10万にはいけないんですよ。企画会議とかって結構頻繁にやったりするんですか？月1みんなで集まって一人一人各担当の動画のネタを出してそれをやってもらうっていう感じですね。ありがたいのはもうバンバンネタに積極的に令和層こういうのやりたいですって言ってるのはめっちゃありがたいです。うん、もう一生懸命考えたら合格するか分かんないですけど令和層に住むにあたってなんか生活的な不安とかないですか？生活的な不安、はい、でも私も今自分の家はシェアハウスなので大丈夫だと思います。そうなんです。あ、そうなんだ。さあ残り30秒、何か視聴者の方とか、まあ、僕らに向けても何か一言最後あれば。令和層に入れてくださいシンプル。はい、ありがとうございます。すごいな。いやー、いい感じの、かなりいい感じ。なんかコンテンツ作るのには不自由しなさそうな、本当に令和層に今までいなかった頭脳っていうか、令和層結構ネタめっちゃ考えたいって人あんまいないじゃん。そうですね。だから令和層の企画考えてくれるのめっちゃありがたいなと思って。確かに。その作家やりたいっていう部分は全然知らなかったから。確かにそうですね。うん、そこの目標が結構はっきりしてるのはなんか面白いなと思います。すでに結構いろいろ動画出してますもんね。そこが面白い。動画おもろい、ね、そう、すごい、うん。はい、では続いてはこの方です。おー、ありがとうございます。お願いします。お願いします。では簡単に自己紹介してもらってもいいですか？はい、てれてれと申します。YouTube を本気で頑張っていきたいと思い令和層に応募させていただきました。ぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。令和層を知ったきっかけは何ですか？第2回令和層オーディションを拝見していて、うん、それで知りました。なるほどなるほど。その時には応募はしてはしました。一応応募させていただいて二次面接にも行けなかったので、うん、そこから自分に何が足りないのかとか、うん、何ができるのかとかをもう一回考えた時に、うん、やっぱ YouTube で10万人目指したいなということで、うん、今回も応募させていただきました。なるほど、ありがとうございます。令和層にこだわる理由っていうか、はい、令和層じゃなきゃ10万人いけないと思った理由とかってあります？やっぱ YouTube をやっていて初動っていうのがすごく大事だなっていうのがまず一つ目にあって、うん、僕は何回もYouTube にチャレンジしてるんですけど、うんうんうん、伸び始める頃には活動を休止してることが多くて、はいはいはい、モチベーションもやっぱ上がらなくなっちゃうし、うん、打ち込みたいです僕は。なるほど。だから集中できる環境に身を置いて切磋琢磨したいっていうのが一番の理由っていう、はい、今収入としてはライバーとイベント発見、そっか、バイトしながらっていうことか。その2つで、あとは投資、内藤さんの影響から始めたので、ちょっと別でビットコインの話しよう。あとね、趣味何？趣味は旅行。コーヒーが好きです。コーヒーが好き？最近旅行行ったのはどこなんですか？沖縄と北海道と箱根と熱海。おお、だいぶ結構最近で結構行ってますね。はい。ちなみに YouTube でどういうコンテンツを作っていきたいですか？一時の時に動画で出したと思うんですけど、うん、話すことでトップを取りたいっていう話をしたと思うんですね。うんうん、企画に依存をしない動画を作りたいということです。うんうん、最近流行りの人のファンをつけるっていうことを重視したくって、うんうん、同じ Vlog をするでも、うん、字幕だけじゃなくて話を入れる。うん、話で、あ、この人面白いなみたいな、来てもらう理由を
作っていくっていうのが僕の目標です。ポコちゃんのライブ配信とあと、はい、イベントの派遣のバイトをされているということで、うん、で、はい、まあ、令和荘に入ってもその2つは続けるっていう感じなんですかね。いや、やめます。ライブ配信は YouTube でやろうと思ってるので、なるほど、完全にその2つはやめようと思っています。話すのが上手になるためになんか勉強してることとかなんかそういうのってあるんですか？その話すことが上手い YouTube チャンネルではよくチェックしています。僕がちょっと理想とするのは中田敦彦さんの YouTube 大学みたいな感じで、あの方はテロップがほとんど入らないじゃないですか、うん、話に依存してるというか、そういうのをよく見てます、うん、話すのが得意ということなんですけど、その友達とかといる時にあのツッコミだったりボケだったりその立ち位置的にはどっちになることが多いですか？ツッコミになることも多いかもしれないですね。ツッコミ不足ですからね。そうですから僕ちょっと一つ思ったのが、中田さんが好きっておっしゃったんですけど、はい、僕は中田さんは喋りでその純粋に売ってるってわけじゃなくて、やっぱその本の内容を紹介するってところでみんな見に行ってると思うんですよね。やっぱり喋りだけを聞きに来るって相当ハードル高い。芸人さんのチャンネルでも話だけで勝負できてる人って相当少なくて、中田さんもただ日常会ったことを話してるわけじゃなくて、ちゃんとためになる内容を落とし込んで、その上に話のうまさでプレゼンテーションするっていうところで価値が生まれてる。正直言っちゃえば、まだ何も知られてない人がトークだけで勝負するっていうのは相当厳しい世界だ。そうなった時にプラスアルファで、じゃあ僕は喋りを活かしてこういうことをしますとか、プラスアルファがちょっとあったら聞きたいんですけど。スキル系は大体何でもできます。例えば調理師免許を持っていたり。あ、そうなんですか？はい、持ってます。あとはもともとプロマジシャンだったり、プロマジシャン、あとは本を読むのがすごい僕も好きなので、自己啓発とかもよく読みますし、もともと経営学部なので、うん、経営に関してはめちゃくちゃ知ってたりとか、いろいろできることはあると思っていて、なるほど、それに負けないくらい、うん、5割5割の感じで動画を作っていきたいなと考えています、うん、一応なんかこうやってノートを取るのがすごい、すごい本を出版するときに書けそうだなっていう知識を、うん、すごい確かにケントゥードもちょっと似てるタイプかもしれないね。研究してちゃんとやるみたいな、すげえ、それは結構、うん、強みっすね。そういう分析もちゃんとやってるってのは、トークで、うん、勝負したいっていう気持ちわかるんですけど、持ってる技も結構強いなと思って、そこをまず磨くでもいいのかなとは結構、うん、コンテンツとしてちゃんとした動画作れそうだなって今聞いて思いましたね。聞いてみると意外な特技とか、なんかそういうなんか傾向が改めてしてて良かったです。はい、こちらこそありがとうございます。ありがとうございます。いや、調理師免許とプロマジシャンって結構強い、コンテンツがいっぱいありますね。確かに、そう、喋りってやっぱ漠然としてるイメージあるけど、そこと か何を組み合わせるか、何を喋るのかなみたいな思ってたんですけど、そう、組み合わせられそうなものいっぱい持ってた。確かに。今面接の途中ですが、なんと令和荘が5万人突破しました。やったファンの人に教えてもらった、すごい、今日行くんじゃん、行きましょう。そうそうそう、やったよ。で、しかもなんと明日ちんともの誕生日です。ありがとうございますおめでとう、ありがとう、いつもありがとうございます。生まれてきてくれてありがとう。はい、今日ラスト20代なんです、私。おぉ、何する、つらい、ヘルパーに行く、ジム、ジム行かなきゃ。最後にジム、まだ行ってないから、面接してる場合じゃない、ジム行ってくれ、終わったらジム行く。あー、もうやだ、あと1分です。よし、じゃあこのまま使いますか、このまま。では続いてはこの方です。はい、よろしくお願いします。アスレンダー、お久しぶりです。お久しぶりです。お久しぶりです。前、後ろの3人はそう一回、もう面接でお話しして、マブダチ、久々に再会した。じゃあ最初に自己紹介お願いしてもいいですか？こんにちは、はじめまして、私はアスルンと申します。24歳です。
トルコと日本のハーフです。している通り、第2回目のレオさんオーディションの時にも応募させていただきました。その時から YouTube を始めて、本当にもう YouTube の大変さなどが本当によく分かって、うん、もっと YouTube を頑張りたいなと思いました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。あれ、前回はまだトルコいたんだよね。そうです。前回はトルコにいたんですけれども、数ヶ月前に日本に。何が一番違うんですか、トルコと日本。例えば、まあ、マーケットに行っても、もう機械で、もうレジが機械になってて、お洋服を買いに行った時とか、カゴに入れて、もうそのまま置いたらもう、ユニクロとか。すごいの、って、本当にびっくりしました。食べ物とかどうです？食べ物は私あんまり和食とかを食べたことがなくて、刺身とかも食べたことがなくて、気が出なくて。まだ食べたことないですか、寿司は？ないです。それで、ね、ファーストリアクションで、ね、テーマ層で初寿司をさやりたいよね。食ってみた。今はどういうコンテンツを発信されてらっしゃるんですか？現在はやっぱり私のチャンネルではトルコ人の視聴者さんの方が少し多くて、日本に関する動画、まあ、アニメとかたまにトルコに関する動画なども投稿していて、友人たちと一緒に例えば日本のお菓子を食べてみたとか、そういうリアクション動画など撮りました。トルコだと日本の何がブームっていうか、何が一番注目されるんですか？チェーンソーマンがすごく、はい、漫画もトルコ語で出てるみたいで、私見たことないんですけど。ちなみに日本に帰ってくるのは何かきっかけがあったんですか？あ、確かに、うん、私はずっと本当日本に行きたくて、いろんなコロナの関係などで、まあ、行く機会がなくて、まあ、やっと来れたみたいな感じですね。念願かなったんだ。日本でやっぱこれやりたいっていう、なんかあるんですか？そうですね、やっぱり YouTube を本格的にしたいなと最近思い始めてて、まあバイトをしながらでも、まあちょっとずつできる限りでやっていけたらいいなと思っています。やっぱり自分がしたいことを今やらないと後になったら後悔したくないなと思って、今でも、まあ、トルコ人に向けた動画はトルコ語で動画をして、まあ、下に日本語字幕、で日本人向けの動画には日本語で喋ってトルコ語の字幕、まあ、自分で、まあ、勝手にちょっとそう決めてるんですけど、そうやって投稿してます。なるほどなるほど。じゃあどちらにも楽しめる内容で。そうですね、はい。そうですね、前回の去年のところから、うん、方向性とか変わってないなと思ってて、やりたいことははっきりしてるなっていう印象あるんで、トルコのことを日本に向けて発信する場合はトルコのどこら辺がやっぱ日本人に需要ありそうですか？やっぱりトルコ料理が本当に好きで、まあ、トルコ料理の良さをもっとこう日本人の皆様に伝えたいなとはちょっと思ってます。トルコ料理で一番うまいのなんですか？私の大好物はラフマージュンっていうものなんですけど。あー、うまいっすよね、あれ。カリカリのとこがうまいっすよね。いや、大体そう。ありそう。あれ？薄いピザみたいで、中にこう野菜などを入れて巻いて食べるんですけど。ピザみたいな感じ。あー、そうか。なんでお兄ちゃんのハマらなかったピザだったよね。ありそうだけど。ちょっとカリカリだな。違ったんだ。クレープ的なものなのかもしれないですね。あー、柔らかい。アスレの方、なんか他にも質問とか。アイリさんとチントモさんが入っていた時に、部屋をチェンジするっていうのがあったじゃないですか、あの部屋。それって今年もまた部屋って変わるんですか？部屋も、まあお互いの合意があればもう好きに変えていいみたいな感じで、話し合いというか、って感じなんで。確かに。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、ということで、はい、アスル2年連続でね、応募してくれて、ありがたいですね。熱量高い。おしとやから、お嬢様っていうの。いや、マジお嬢様って感じ。育ちの良さがもう。確かに、この野良犬たちと会うかっていう、血統書ついてないですから、ね、確かに。雑誌もついてない。雑誌もついてない。しかもね、なんか山に捨てられたような雑誌って。宮崎さんだけですよね。お前はで。大雑誌。大雑誌。そんなのないよ。
大座敷大座敷大座敷傷つくんだけど二人とも合衆って大つくんだはい、では4人目の方、はい、よろしくお願いしますまず自己紹介現在23歳の映像クリエイターをやっております柳沢幸太郎と申します。よろしくお願いいたします。お願いします。幸太郎最年少だね。あ、本当ですか。うん、多分そうだ令和荘って前から見てくださってたんですか。そうですね、あの内藤さんがこうビデオを借りますっていうのを結構初期だずっと見てたので、大ファンで。じゃあ全てを知ってるんだね、令和さんは。熱いも甘いも、いろんな人だった歴史を。昔からなんかその映像制作とか好きだったんですか。フリーランスっていう働き方に憧れたっていうのがきっかけで映像を始めたんですけど、もともとこう何か作るのが好きだったので、編集だったり撮影だったりが楽しくなって、今も続けてるっていう感じですね。そうなんだ。シェアハウスとかでの暮らした経験とかありますか。カナダに留学に行ってきたっていった時に、あの海外の方とシェアハウスした経験が1回と、あと日本に帰ってきた時に国際シェアハウスにいたのでシェアハウスの経験はめちゃくちゃあります、すごい。令和荘に入ってこういう映像を作りたいとか、なんか自分のチャンネルでこういうことをあげたいとかってなんかありますか。ドキュメンタリーの制作をしたいっていうふうに、チンチトボトボ応募をさせてもらっていまして、アイドルのチャンネルの内容がこうドキュメンタリー制作なんですよね。オーディションから始まって、こう目標が東京ドームなんですけど、東京ドームのドキュメンタリーを一緒にアイドルの方たちと今制作をしている途中でして、それをこう自分のチャンネルのような形で令和荘に入っても続けさせていただけるのであれば、やっていけたら嬉しいかななんては思って。なるほど、サイドストーリーみたいな形で本編ありつつ、コタちゃんのチャンネル行くとなんかドキュメンタリーになってるみたいな。趣味とかは映像以外になんか休日は何してるとかありますか。そうですね、最近は運動をするのが好きで、まあ、時間ある時になんですけど、まあ、走ったりジム行ったりとかはしていますね。あとやっぱ絵描くのが好きなので、あ、もうこれは模写になっちゃうんですけど、もう漫画のこう好きな一コマを描くみたいな。すごい。めっちゃうまっ、めっちゃうまっ。いやいや、もうただこう真似して描いてるだけなんですけど、あれなんですけど、こういうのずっと描いちゃいます。だから友達からどんな人って言われますか。結構こう行動力があるよねっていうふうに言われることが多いですね。ちなみに逆に弱点とか自分で感じてる、なんかここ弱点だなみたいなのあります。人に頼ることがすごい苦手なんです。あー、なるほどなるほど。パンクしてしまいそうになる時が何度か今までありまして、なんだろう、解決していかないともうちょっとこう成長はできないのかななんて今の課題に感じているところであります。すごいね。俺32の時に気づいたよ。レイバスの動画見てて、なんか雰囲気とかノリとかってなんか今まで自分のコミュニティと似てる部分あったりだとか。雰囲気はすごいこう勝手ながらすごいこう自分に合うところなのかなっていうのは年間見ててずっと思っていまして、もし入れたらすごい楽しいんだろうなって。それを感じてくれてるのは嬉しいですね。思ってました。ちなみになんですけど、令和荘担当とかっていうのもありっちゃりですか。あ、もう全然ありです。好きな、大好きなので、嬉しい、見せていただけるのであれば、ぜひと思っている感じですね。ちょっとそこも含めて、もし大丈夫だったら、なんかいろんな形できそうだなって思いましたね。もう自分が出演するような形のチャンネルじゃないといけないというか、まあ、こっちの方がいいよっていうのであれば、こう今考えているのは、iPhone とかでこう綺麗に写真の撮り方っていうんですかね、こうご飯を綺麗に撮れる撮り方とか、彼女彼氏をかっこよく撮る、かわいく撮るみたいな撮り方とかを、こう例えばデートスポットに行って、その場所その場所でこうこういう撮り方ができますよみたいなのを紹介したい。そういうのはありなのかななんてこう考えてはいるところですね。ショート動画とかで人気ありますね。確かに確かに、あるある。
本当になんか令和とかさらに発展するイメージが見えて、すごく面白いなと思いました。お話かけて、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。すごいわ。ありがとうございました。すごいわ。いやすごいちゃんとした。めちゃくちゃちゃんとしてる。あの落ち着きはなんだろうね。すごい、ね、なんかめちゃくちゃ仕事できそうな、うんうん、で、ちゃんとビジョンもあるし、うん、令和層との掛け合わせでめちゃめちゃ可能性広がるなと思って、うん、うわなんかありがたいね、こんなに、うんうん、そうですね、こんな素敵な方、素敵な方が来てくださって嬉しいですね。確かに。はい、ということで、うん、前半戦終わりました。はい。いや戦いですよ。もう。いやなんかでも話してみたらめっちゃ印象変わりますね。うん、ちょっとね、うん、動画とはちょっと違う人が、うん、多くて、でプラスアルファになること多い、ね。結構3期すごいんじゃない？すごい。ちょっとやばい。なんか怯えてきた。わかるわかるわかる。なんかさ自分より有能でた。すごい恥ずかしい。恥ずかしい。どうしよう。映ってない恥ずかしい。恥ずかしい。いやでも嬉しいね、こんなにね、うん、その能力持った人たちが入って、うんうん、で絶対能力ある人たちが入ってくれたらみんなにメリットあるから、うん、みんな仲間になるんで、いやだから嬉しいですね。うん、そう誰がね出てくるかまだね視聴者さんも分かんないもんね。あと4組4人の方がね出てくるんでね、はい、ぜひチャンネル登録してね次回楽しみに待っててください。はい、はい、ということで次の動画も見てくれよな。またな。イエーイ。やめやめ、撮り直します、撮り直します、撮り直しましょう、これこれは残そう